Mm.
前は宮本俊明。どうも、トッシーの時勢を切るの時間です。見ての通りの YouTuber だ。動画を配信し始めてかれこれ3年ほどになるが、再生数 58？ 再生数が2桁なんて当たり前。ひどい時は1桁だ。どうすれば再生数が伸びるのか、視聴者は何を求めているのか、このままじゃ終われない。一度ぐらい10万再生くらいいかねえと死んでも死にきれねえ。その答えを俺は求め続けていた。そんな中俺はとある動画を見つけたんだ。なんつうタイトルだよ。これを配信してるやつは正気なのか。タイトルは〇〇殺傷事件の犯人は英雄リスペクトしようだ。その配信者は世間を騒がせる殺人を褒めたたえていたのだ。〇〇殺傷事件の犯人は天才です。遺族も才能を認めて諦めるべき。おいおい、こんなことを言ったらみんなから袋だらけに遭うんじゃねえか。案の定コメント欄は修羅バスそのもの。やっぱりな、こんなの書かれたら俺だったら動画配信やめちまうよ。けれどその時俺は驚くべきことに気がついた。嘘だろ。なんだよこの再生数。内容のひどさなど関係ないと言わんばかりに、その動画の再生数は数万回に達していたのだ。それを見て俺が最初に感じたのは怒りだった。なんでこんな動画が人気あるんだよ。こいつ他人を貶めてるだけじゃねえか。こっちは毎回視聴者を喜ばせようと必死にネタを考えてるのに理不尽じゃないか。あんな不謹慎な代物に負けたくなくて必死に動画を制作した。だけどなんで誰も見てくれないんだ。必死に作っているのに。再生回数はあの動画よりはるかに下。無慈悲な現実を突きつけるだけ。そんな時ニュースで重要文化財に落書きがされたという事件を目にした。一体誰がこのようなことをしたのでしょうか。これの犯人を動画で語ったら結構見てくれるだろうな。きっと魔が差すとはこんな場面を言うのだろう。メインでやるのはやばいから別チャンネルにして顔も隠しとこう。 YouTuber は数字取ってなんぼ。気がつけば俺は動画の撮影を始めていた。こうして人生初の不謹慎動画を作った俺だが、あの落書き書いたのは俺馬助です。あの重要文化財っての前から気に入らなかったんだよ。うわぁ、これやべえな。完全に頭のおかしいやつだ。こんな狂った動画で人気が出るはずがないと思っていた。しかしこの動画は今までの動画など比じゃないほどに再生回数が伸びた。俺が今まで必死にやってきたのって何だったんだ。その瞬間俺はメインチャンネルを閉鎖した。それからの俺は完全に不謹慎動画へと方向性をチェンジした。お、このニュース騒がれてんな。こいつは逆張りで言ってみるか。ニュースサイトをめくっては世に反響の大きい事柄を探し出し、逆張り、犯人を擁護するなど世間と全く逆の意見を出すことだ。あの女は自分が悪いんだよ。ネットなんて叩いていいもんだろ。言論の自由なんだよ。よしよし、サムネに釣られたやつがバンバン見てくれてるぜ。そうすれば自称正義の味方は放っておいても俺の動画の再生数を伸ばしてくれるわけだ。当然コメントに目を通したりしない。どうせ消えろだのなんだろと批判の嵐だ。そんなもの見るなんて物好きか M くらいだろ。作風を変えてからは再生回数はだいたい万単位を超えるようになり、ああマジだ。マジで振り込まれている。俺は生まれて初めて広告収益というものを手にすることができた。人間ってやつは一度美味しい目に遭えば味を占めるもんだ。よし、今までのやり方でこんだけ稼げるんだ。もっと過激な内容にすれば。あの事件の家族はアホなんだよ。死んで当然なんだよ。自然の摂理しゃー。俺もその後多分に漏れることはなく動画のヤバさもエスカレートしていった。そうして月の収益が13万を超えるようになった頃だ。なんだこれ。俺の部屋のドアに張り紙がしてあるのを見つけた。その内容を見た時、俺は体中の血の気が引くのを感じた。嘘だろ。不謹慎系 YouTuber うますけ逃げられると思うなよ。なぜならそこに俺が不謹慎動画の配信者であることを示す内容が書かれていたからだ。顔も隠してたし声も変えた。見バレには細心の注意を払っていたのに。頭の中に悪い予感が渦巻く中、俺は動画のコメント欄に初めて目を通した。そこには、こいつの住所は分かった。後ろの窓に映ってるの、うちの地元に有名なタワー。映り込んだ背景から俺の居場所の特定が始まっていたのだ。俺の動画を見ている人間は数万人に及ぶ。つまり俺は奴らの悪意を直接受けることに失禁しそうな恐怖の中、俺はただ叫ぶことしかできなかった。すると、おい、馬助、死ねえよお前。本
本日の動画は以上です。ヒューマンバグ大学では人間がバグってしまう瞬間をテーマにこれからも動画を作っていきます。過去の動画もぜひ。どうだった？合わない？ OK か。